はいどうもアズチャンネルになります。現の私が選んでみました。皆さんお元気でしょうか。それでは、今日はどういったテーマなんでしょうか。MC、はい、現さんよろしくお願いします。はい、ご紹介に預かりました GEN 現であります。まずは本日のでは毎回のテーマ、はい、主題歌ね、はい、はい、I started something、 お約束の、はい、something to the zone で、ですね、はい、本日はですね、まあ、あのロック、ポピュラー音楽が、はい、の、まあ、まあ、長年のテーマ、反戦、あ、なるほど、戦争反対、はい、はい、を、まあ、基本的には英語の歌だけから、はい、選んでいきます。まあ、いろいろとね、はい、最近ご時世でもね、はい、そんなのありました。まあ、音楽のね、永遠のテーマですからね、はい、それはね、はい、まあ、たくさんあるんだと探すともうキリがないんだと思うんですけど、まあ、うちにあるものでなんとなく、いくつか選んでみました。はい、まずまあまあ有名なのはやっぱりねジョン・レノンですよね。ジョン・レノンね、はい、Give Peace a Chance、はい、はい、まあまあみたいなものがあるんですけど、うちにはレコードがない、 CD しかないから、うんうん、これは選びません。はい、まずですね、これは反戦の歌ではないんですが、はい、どん、はい、Agent of Foundation、うん、Fortress Europe、うん、これ流行ったのよ、うん、あーにゃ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  The Fortress Europe、 これはね、英国の、インド系のパキスタン系の、人たちが、うん、怒ってる、むしろ好戦的な歌なんですけど、はい、偶然ね、調べたらね、これ2020年のヨーロッパの秩序はっていう歌詞から始まってて、ほいほいほい、でね、ロボットが国境をパトロールしてて、なんかサイバーな犬がなんか警備してて、それをリリースされたものなんですか。これはね、2002年ですね。2002年、はい、へー、でまあだからね、その、うん、そのあとコソボの村でが炎上してとか、そういう歌詞が特性で歌われてるんですけど、まあ、あの予言は大体あんまし当たってないんですけど、まあ、2022年ってことでちょっとね、あの皆さんチェックしてみてください。なるほど、はい、ありがとうございます。で、はい、反戦の歌、まあまあ、はい、なんだろうな、まあまあ、はい、好戦的な歌って言っちゃっていいのか分かるんですけど、ね、はい、はい、まあ怒ってる、はい、はい、どん、まあね、年代順にまず、はい、1970年のブラックサバス、はい、セカンドアルバムパラノイドがないんですけど、うんうん、まあこのなんかベストバーみたいなところから、うん、ウォーピーグス、はい、ワーピーグズ、はい、これワーピーグズ入ってるね、はい、ワーピーグズはですね、はい、まあ、戦争の豚たちっていう歌で、うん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 、まあそいつらは全員神様、神が出てきたらみんな苦しんで死ぬんだみたいなね、ブラックサバスって意外とクリスチャンなんですよ。あのキリスト教の世界観に沿って黒魔術のことを歌ってるから、はい、意外と ね、まあ、そうですね、そう、あのキリスト教を死ねとかっていう感じではない、はいはいはい、なんとなくですけど、はいはいはい、でこれもやっぱその神がね、神がちゃんと本気出したのね、その戦争を、まあ、悪魔がいることによってその両立してる部分もまあ、そう、そんな感じなんです、なきにしあらずっていうことですよね。あの、純粋にキリスト教のなんか押し付けてくるなんか道徳とかが嫌だからっていうふうに批判する人たちもいると思うんですけど、歌やってる人たちもね、まあ、ブラックサバスは意外とそんな感じではないっていう感じですね。あの神が現れたらウォーピングズ、うん、戦争の豚どもは、はい、こう苦しんで地面をのたうち待って死ぬみたいな歌詞であります。やっぱご時世的にね、あれですもんね、やっぱ、まあ、ベトナム戦争とか、ね、はいはい、うん、まあそういうこともあると、まあ英国人だけどね、この人たちはね、とでもなくさます、はいはい、ウォーピングズ、まあはい、ドン、2枚目はイエス、はい、イエスのね、サードアルバムのね、1曲目、はい、Yours is no disgrace、はい、これがね、完全に戦争反対の歌であります。Yours is no disgrace っていうのは、うん、あの、お前のもの、お前のあれは、あの、disgrace、不名誉ではないっていう意味なんですけど、タイトルは。あの、なんかね、あの、戦争に行く若者たちに向かって、あの、戦争に行って、なんか、行きたくないのに行ってかわいそうだなと。うん、でも、全然、大丈夫じゃないけど、なんか、不名誉じゃないからな、みたいな。うん、まあ、そういう、こう、まあ、励ましてるのか何だか分かんないんですけど、まあ、これも戦争は良くないと。戦争は結局、戦争で儲けてる人たちがいて、そんで、戦争に実際行ってる人たちはかわいそうとか、なんか、
そういう怒りを、まあ、まあ、歌っている典型的な反戦の歌であります。うん、ただしね、9分36秒ですね。まあ、ウォーピックスも7分ぐらいありますから、うんうん、ちょっと長いですからね。はい。まあ、あの、イエス。まあ、あの、A という声。これ2枚目。はい、3枚目。はい。これか。はい、ドン。マーヴィン・ゲイ。僕、この、今日このレコード探して一番びっくりしたんですけど、はい、うちに What's Going On のレコードがなかった。はいはいはい、ということで、この4枚組の、あの、コレクションみたいな。はい、はい、まあ、あの、4枚組のアンソロジーです、はい。あの、モータウンが出しがちだ。はい、4枚目というか、あ、3枚目だ。3枚組のね、うん、その、6面、ABCDE、F 面がね、うん、あの、What's Going On の歌が、こう、いっぱい入ってですね。はい、What's Going On は、ベトナム戦争の反対の運動を見ていると、警察がね、それを取り締まりに来てね、なんか暴力でもうなんか蹴散らしているっていうことが嫌だと、うん、ブラザー、シスター、マザー、ファーラーじゃないかっていう基本的な歌だと思うので、うんうん、それが反戦なのかどうかっていうのは、私は、な、あの、私、詩が、詩読んでもあんまし分かんないんで、分かんなかったんですけど、まあでもまあ、まあそう、そういうことを、その、歌っているっていう、だから、むしろ、この国の中での揉め事を歌ってるのかなっていう感じです。まあまあ、でも、なんか、曲を聴けば分かるんですけど、まあ非常にピースな音楽です。まあそうですよね。ピースな音楽っていうのも、何かと思いますけど、まあね、はい。ある意味、まあ、ジョン・レノン、とかとね、イコールな部分もありますもんね。まあ、あとはやっぱ、その、ポピュラー音楽、ポップミュージックでも、うん、そういう真面目なことが歌えるんだっていうことを、やりたかったんでしょ、うん、マービン・ゲイが多分ですけどね。そういう、まあでも、私は想像するしかないですけど、はい、まあそんな恋愛とか、歌、うん、10代の恋愛とか歌ってる場合じゃないっていう気持ちにやっぱなるんでしょうね。なるほどね。これ年代順になってるんですけど、やっぱこのね、これ同じ年なんですけど、1月と何月みたいな感じなんですけど、はい、やっぱこういうのを聞いて、ちょっとこうしちゃいられないと思ったのかもしれないしね。はい、まああと、今回はあげないんですけど、多分サンフランシスコとかではもっとこう、フォーク系のさ、ああ、そうですね。マサンハースとかわかんないけどさ、そういう人たちもいたと思うんだ、多分。そうですね。で、これで4枚だろ、5枚目。あ、4枚目か。はい、4枚目は、はい、どん。はい、ピンクフロイドですよ。ああ。アッサムゼムね。はい。今日聞くの、アッサムゼム。私たちのカラーっていう。いいですね、はい、これもね。これも長い。やっぱ、長くないの？やっぱ戦争の話。いや、まあまあまあ、長いっていうか、まあ、まあ、それはやっぱね、アルバムがもう本当に、その一枚もコンセプト的なアルバムだったり。ですけど、マネーとかそんな長くないでしょ、うん、あ、まあ、確かに。確かに。な、うん、やっぱアッサンゼム長い。7分ぐらいだもん。まあ、テンポもありますからね。だね、そこはね。うん、はい、いやすごい長い。うん、まあ、ジョン、まあまあ、ロジャーが作詞してるんだと思うんですけど、はい、まあ、これもね、その戦争したって誰も得しない。得してんのはなんか政治家とか、その、大商人だみたいなことを歌っている歌であります。ガミ、はい、さん的には、はい、ピンクフロイドで1枚といえば何なんですか？これなの？うわー、苦しいな、結構。でもね、あのね、ウィッシュアウヒアも、そうね、それはいいですよ。っていうのはあります。はい、僕はむしろそっちのが好きな。でもさっきも言ったけど、うん、これを聞くときは、うん、もうあの、ピンポイントで聞いたりしないんですよ。あ、まあ最初からね、順番にね。うん、やっぱ、最初から最後まで聞いて、そのアルバム聞いたなっていう感じなんで、なかなかほら、あの、まあ一曲というのはないと。選曲として書けることもあまりないし。あ、まあね。だったら他のアルバムから書けるかなっていうのはありますね。かといって、うん、ウォールとかファイナルカットとかどうなんですか、そのロジャーっぽい。いやこれまたなんか、うん、対立煽りすぎだ。いやいや、まあまあなんかね、そのいやいいと思いますけどね、それはまた。でもそれがピンクロイドのベストかって言われると、これはまた違うっていう話にもなりますし、はい、もう明確にロジャー嫌いな人やっぱいるんですよ。まあまあいいんですけど、はい、嫌いではないんですけどね。はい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 、うん、でやっぱほらね、ギルマの世界と、まあ ね、ロジャー・ウォーターズの世界が、まあ、両方あったから、
まあこうなったっていうのはね、大事なことですよね。ビッグ、ビッグなバンドになったと思うし、かけたらね、どっちかかけたらね、やっぱね。まあ私はシド派なんですけどね。まあ歯とかないから。歯とかないけどね、別にね。じゃあ、はい、次も。はい、どん。ケイト・ブッシュ。はい、またね、このアラム、前もご紹介するんですけど、この中のね、最後から2曲目のね、アーミー・ドリーマーズっていうのはね、シングルになっていて、はい、でこれがね、子供が死体になって帰ってきたお母さんの視点から歌われている話で、ビデオのリンク、下に貼っとくんですけど、下って、ね、説明とこに、いつも貼ってるんですけど、はい、それはね、ケイトがね、兵士、歩兵のね、格好して熱演してるよ。へー。で、まあ、こう、戦争はバカバカしい。そのなるほど、なるほど。子供が死んだ親の気持ちにもなる。ああ、なるほどね。80年なんですよ。なんかフォークランド紛争なのよくわかんないんですけど、まあでも。まあ、ちょっとわかんないですけど、ね。まあでもまあ、いつ歌ってもいいことですからね。うんうん、そうですね。80年なんですかね、うん。アフガニスタンなんですかね。はい。まあそういう。はい。はい、またも次。はい。はい、地味にね。はい。マイクシェンカーグループ。おー。ね、はい。このアルバムにはね、うん、どれだ、これもね、最後から2曲目にね、うん、The Dogs of War! 戦争の犬たち。うん、はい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 、ありましたね。あのさ、ピンク・フロイドにもあるんだよね、The Dogs of War って。それはうちにないんで、うん。映画のタイトルだからなんですかね。そうですね。映画とか小説だったかな、はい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 、確か。うん。まあ、戦争の犬たち。はい。これはですね、シングルにもなってないし、うん、ほら、YouTube にはライブもないっていう別に地味な曲で、あります。特にね、なんか、何の話題にもなってないですけど、これもやっぱし、今までと同じで、戦争で得してる人は、なんか、そういう特権階級だけだよねっていう、こう、しもじものものは犬死にする中でこの野郎っていうふうに、まあ、怒っていますが、まあ、なんでしょうね。そのメッセージにさ、別にこう、格差はないと思うんですけど、はい、まあ、なんか、平凡な曲みたいに扱われてるのかな、まあはい、そういう、はい、そういう歌であります。なるほど。はい。はい、で、まだあるんですよ。あと、はい、あと3、4枚あります。はい、どん。はい、はい、どん。フランキー・ゴースト・ハンドワールド。で、まあ、これも、トゥー・トライブズですよ、トゥー・トライブズ。はい。トゥー・トライブズのね、この回でびっくりしたことの2つ目は、トゥー・トライブズも12日シングルがうちにはなかったです。おー。あれね、そう、こう、ゴルバチョフとレーガンがプロレスしてるやつ、はいはい、まあそういう、トゥートライブズゴナをこう、その今回初めて知ったんですけど、トゥートライブズゴナを、ウェントゥートライブズゴナを2つの民族が戦争をすると、うん、アポイントイズオールユーオールザットユーキャンスコア、1ポイントがしか、うん、獲得できないんだっていう、トゥートライブズゴナをA point is all that you can score! って出だしのとこね。うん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 、で、この歌詞を今回初めて見て、どういう意味かなと思ったんですけど、多分、引き分けしかないから勝ち点が1点しかないっていう意味なんだ、意味らしい。サッカーみたいですけどね、引き分けで勝ち点1。なるほど。多分それがね、多分本当だと思う。うんうんうん、引き分けしかないんだと。うんうんうん、はい、そういうね。へ、え、ぇ、ー、です。まあ、引き分けしかない。うん、あのね、似た感じで、はい、ドン。うん、アイアンメイデン、はい、まあ、これもね、2曲目の2 minutes to midnight、はい、2 minutes to midnight っていうのは、うん、原子力科学者の学会法みたいなやつに、毎年、はい、世界滅亡まであと何分っていう、終末時計というのがある。で、これは2 minutes to midnight、2分前だって、2分前になったのは、うん、キューバ危機の時だから、1960何年、はいはいはい、ケネディとフルシチョフの時なんですよ。なるほど。ちなみに、はい、今年と去年は同じで、あと100秒、1分40秒なんですって。でもそれはもう今年のは発表されてるから、今の状況ではもう変わってるかもしれないです。はい、もう、はい、もっとね、短くなってるかもしれない。はい。はい、なんか核兵器、もうなんか使われるかもしれないみたいな話なので、ちょっと慌ててこれを足しました。この曲もね、ミッドナイト、It's All Night、つまり、ミッドナイトが出たらもう、オールナイト、もう一晩中、徹夜みたいな感じになっていて、もう核戦争が終わったら終わりだよということをね、うん、歌っています。うん、はい、うん、まあ、そういう感じ。なるほど。はい。はい、あとね、あと3枚いきますよ。はい。はい、どうも。R.E.M.!
It's the end of the world as we know it. はい、まあどこだけだっけ、まあはい、世界の終わりです、はい、ご存知です、ね、はい、でも気分がいいんですっていう、これはね、気分がいいっていうのは別に歌詞だけで、うん、あのね、ベスト版で聞くとね、はい、かっこそんなことはありませんってちゃんと歌詞カードに入ってるというね、なるほどね、ちゃんとフォローがあるわけですね、はい、うん、まあ歌詞は早口でこう世界の終わりのありとあらゆるイメージを歌って、早口で歌っている、なんか爽やかなロックでね、うん、という今日は12インチを持っていきました、はい、で、はい、どん、はい、パティ・スミスの5枚目、はい、People have the、 この1曲目 People have the power、うん、これもね、2番ぐらいでね、うん、兵隊がこう進軍するのをやめて、うん、羊飼いたちと共にこうビジョンを交換して武器を埋めていきましょうみたいな、割とまあ積極されてた方なんですよ。この頃パティは子供ができて、うん、ライブやらないで、でようやく何年かぶりでアラームを出したということで、なんかね、そういう包容力があるというかね、そういうピースな、ね、音楽になっているらしいです、うん、私リアルタイムなんですけど、やっぱね、当時思ってたのと違うと思ったんですよね。なんかもっとヒリヒリする人だって聞いてたけどみたいな、まあやっぱりね、ご自身のね、やっぱりそういう、そう母になって、うん、だけどまあまあね、そうやって思うとさ、やっぱ今思い出してさ、こうやってやるわけだから、うん、はい、爽やかな音楽で、はい、はい、じゃあ最後、はい、多分11歳なんですけど、はい、どん、はい、ジャミロクワイ、トゥーヤングトゥーダイ、これもこれは90年か89年な、ファーストですよね、トゥーヤングトゥーダイはね、ね、シングルとしてはセカンドシングルで、アルバムでは最初に入ってる、うん、最初の2曲目くらいですか、ね、そうです、そうです、そうです、これもだからまあ兵隊さんに向かって死ぬには若すぎますよっていう、まあジャミロクワイはもともとそういう文明批判というかさ、エコな、うん、エコなこととかもさ、いっぱい歌ってさ、出てきた人だから、まあピースな感じの人ではあるんですけど、でまあほら裏だけもね、こうなんかキノコ雲とかさ、兵隊とかあってさ、そういう、はい、まあ抽象的に戦争は良くないっていう歌を歌ってる、まあ今日全部基本的にはそうなんですけど、そうですね、マーヴィン・ゲイがやっぱベトナム戦争かなって思うぐらいで、あとは一応そういうものを集めてみました、まあね、だからまあ戦争その時あったのかもわかんないけど、うん、まあでもあれですよね、うん、それをたとえリアルタイムで知らなくても、それをそういうものを歌っていくっていうことが、ね、そうなんです、まあそう、うん、大事なことですし、はい、やっぱそれが音楽の世界のね一面だったりもしますからね、うん、まあ、皆さんもね、リンク先を聞いてね、はい、こう今聞いて思う、なんかいろいろ思っていただければと思います、はい、僭越ですが、はい、はい、どうもありがとうございます、はい、また次回よろしくお願いします。ゲンさんでした、はい。皆さんありがとうございます。